朝になりました。ちょっと午前中ゆっくりしました。11時のチェックアウトギリギリまで粘ってですね、これから出たいと思いますよ。あ、今回お部屋の紹介してないんですけど、はい、まあ、普通のお部屋ですね。どうぞ開きます。ホテルをチェックアウトしました。今日はこれからですね、富士宮市とそれから三島市に向かいます。ゆっくり帰る感じですね。昨日繁華街を求めて駅の反対側に行ったんですけど、こっちにもありそうでしたね。全然ないですね。30分待ち。乗り換えの待ち時間が結構長かったんで、一旦改札を出ました。富士山見えるかなと思ったんですけど、一応見えるには見えますね。あ、この先に行くと多分もうちょっといい絵が撮れそうなんですけれども、完全にこれマンションの私有地ですからね、これ以上はいけません。ここからで我慢しましょう。なんか富士山が見える見えない以前にですね、街並みがこんな感じなんですけど、街並みがすごいですね。そっちに気を取られます。昭和感というかこうノスタルジックな感じがすごいですよ。これ工業都市だからですかね。富士は確か中学の地理で習った知識によると、製紙業とかパルプですよね、そういったものが有名だったかと思うんですけど、こんな感じなんですね。非常に壮観です。改札を出たところでパンを買ったんですけど失敗しました。いいのがありましたよ。こっちにすればよかったな。お待たせいたしました。西富士宮駅で下車しました。富士高砂酒造さん、ちょっとお酒はいただいたことないんですけれども、なんかこうウェルカムな感じの酒蔵さんだそうなんで、ちょっとね、行ってみたいと思いますよ。下げですね。あれ、白糸の滝ってこっちの方にあったんでしたっけ。そっか。いやー、これはガチレトロですね。建物の間に富士山が見えつつたどり着きましたよ。富士高砂酒造さんですね。なんか紅白でめでたい感じになってます。ここで記念撮影しちゃいます。看板がかっこいいです。今試飲させていただいて、こちらが蔵限定ということで、こうラベルが蔵ワインなんですね。これね、めちゃくちゃ美味しかったですね。それからこちらが直商品ということで試させていただいたんですけど、ちょっとこうマスカット系というかラムネ系というか好きな味わいだったので、こちらもいただくことにしました。全体的に山田錦主要のお酒が多いらしいんですけど、こちらは珍しくお町を使ってるんですっていうことで試させていただきました。ちょっとね、こうクラシカル感があって昔ながらの吟醸化がして美味しかったですね。ただこの後また買い物する予定もあるんで、一旦2本、こちらの蔵限定の方と、それから時期限定の方ですね。この冷蔵庫内は全部蔵限定ということです。いっぱい種類がピースに入れる。あ、オタフクというラベルなんですね。あ、高砂酒造さん、めちゃくちゃウェルカムでしたね。ありがたいです。
今あの職員の方にお勧めされて横関さんって言いましたかね、なんか酒屋さんがあるそうなんでちょっと覗いていきたいと思いますよ。すごいな、雄大ですね。高砂酒造さんでお勧めいただいた酒屋さんです。ちょっと覗かせていただきます。いいお買い物ができました。鍋島が買えましたよ。ちょっとねマイルール自分のルール違反をしてるんですけれども、今静岡に来てるんでやっぱり静岡のお酒だけ買おうっていうのが前提なんですよね。まあでも鍋島じゃしょうがないですね。今駅に向かってるんですけど、高砂さん裏手に回るとその規模の大きさにちょっと驚かされますね。すごいな。三島駅で下車しました。今日はもう酒蔵さん巡りはしない予定です。1個しか回ってないんですけれども、もうあれでおしまいです。で1ヶ月ぐらい前にこの旅行の予定を組んだ時に、まあ、とにかく時間が読めなかったんで6時発だったかな、6時台の新幹線を予約してるんですよ。まだ3時間ぐらいあるんで、この三島の地で何かやんないといけないですね。あ、ちょうどそうそう、静岡でうなぎっていうと浜松が有名だと思うんですけど、三島も有名なんですよね。もう静岡の地酒もあるそうですよ。ここに寄りましょう。うなぎが安定の美味しさだったんですけど、不覚にもね酔っ払ってしまいました。肝の山椒煮だけでなんとかなるかと思ったんですけど、空腹でお酒を飲むとやっぱりダメですね。ちょっと酔っ払ってますね。新幹線までまだまだ時間があるので、調べて出てきた多分日本酒に力を入れてらっしゃる酒屋さんですね。今寄ったんですけど、年明けっていうこともあってまだ蔵元さんが出荷の体制ができてないみたいなんですね。結構ね空っぽでした。それでも買おうと思って買いそびれてた志田泉ですね、購入できたんで OK としましょう。もう歩くの飽きたんでこの私鉄を使います。東京に戻ってきました。まだイルミネーションがちょこちょこ残ってて綺麗ですね。大都会です。水天宮に戻ってきました。今回は4、5便が8本あるのでなかなかヘビーなんですけれども、なんとかなりましたね。いやでも今回面白かったですよ。満足度高いです。